まず1番目からいきますよ。これが1番なんですけど、半分ずつ考える方が分かりやすくて、これが1番の半分、もう半分がもう一回やると、もう一回いくと、これがニャワロパの基本のリズムやから、これだけ何回も練習しても多分いいと思う。これが1番。2番がこれが2番。うさぎがこれが2番。で3番が多分どっかにいます。どっかにいるの。もう一回3番。4番がもう一回1番からいくと、